どうも皆さんこんにちは、久保です。今日はですね、まあ便所はね、まあこういうこと過去にもあったんでね、まあ覚悟はしてたんですけど、まあ別にただその反面、まあなんて言うんですかね、そのまあその普通にそのまますんなりいくパターンもあるんで、まあ別にまあ可能性で言えばまあ50-50ってとこですけど、サガン鳥栖にポーレス選手とかね、入ってくるね、かもしれないというニュースが皆さんご存知かな、この動画見てる方はね、まあ、ご存知かなと思うんですけど、どうも、まあ、これも知ってる方をいらっしゃるでしょうけど、その、J リーグの公式サイトは誤ってね、ポーレス選手がそのサガン鳥栖に加入するというニュースを掲載してしまったせいで、どうもそのポーレス選手がそのね、まあサガン鳥栖とか J リーグに不信感を持ってしまって、その移籍が破綻になってしまったと。私はね、これはっきり言いまして、ブライ・チェアマンをはじめとした J リーグの幹部の連中は、トスに、サガン鳥栖に、今すぐ謝罪するべきですよ、本当。何やってんだよ、話。それはね、サガン鳥栖のね、ファン、サポーターにしろ、他のね、サッカーとか J リーグが好きなね、ファン、サポーターの、夢をぶち壊しました。J リーグが、本来なら、擁護しなければいけない J リーグが、夢をぶち壊しました。なんか一応英語かなんかでね、スペイン語かな、英語かちょっとわかんないんですけど、なんか謝罪文みたいなのが掲載されてますけど、それで終わりですかと。非常に残念です。ほんとほっとけない。バカな J リーグは。ブライトアマンをはじめとした J リーグの幹部の連中は、今すぐ謝りなさい、サガン鳥栖に。ふざけてる、ほんと。許せません、はっきり言って。あいつらのせいで、遺跡を破綻したとなると、まあ、それからその反面ね、それは私がポーレス選手の立場だったら、それは不信感持ちますよ、あんな風に勝手に掲載されたら。まあ本当に非常に残念なニュースです。ただもしかしたらね、まだ当初とか続いてるかもしれないんで、まあもしかしたら、まだポーレス選手がサガン鳥栖に加入する可能性は、可能性的には低いですけど、それでもまあ、あると思うんでね、少しの可能性は、まあなんとか実現してくれたらと思います。はい、ではありがとうございました。